はい、皆さんこんにちは。ありがとうございます。最後まで残ってくれてありがとうございます。はい、説明にもありましたように、私たちちょっと全国いろんなところでライブをしたいなと思って、ちょっとまだね栃木県攻めたことないよねってところで宇都宮はやってきました。ですね、ちょっと早めに着いて宇都宮の餃子も堪能して、もう私は大満足です。はい、ではそんな私たちの演奏をお聴きください。
たちのオリジナルの曲で「ピエロ」っていう曲でした。人生生きてますとね、心では泣いて、顔で合ってる顔で笑って心で泣いてっていうことがよくあると思うんですけれど、そんな心境を表した曲となります。で2曲目は、世代的に知ってる人いるかな、松田聖子さんの「スイートメモリーズ」という曲をお送りしました。はい、じゃあ次の曲はちょっとまた雰囲気変えてスパニッシュな感じでいきますかね。はい、また私たちのオリジナルの曲で「パッション」という曲になります。お聴きください。はい、ありがとうございました。はい、では次の曲はですね、またちょっとカバー曲を演奏したいと思うんですけれど、シンディ・ローパーのタイムアフタータイムで、そのまま続けちゃうのかな。はい、でそのまま続けて、その後の曲は、ブルー&ブルーって言ってさっきねご紹介いただきました私たちのオリジナルの曲となりますので、あと2曲お聴きください。
ます。ここでじゃあちょっとメンバー紹介をしたいと思います。まずはじゃあ今ドラムを叩いてます。ドラムチャボはい、続きましてはベースのあゆむはい、続きましてギターのまなみはい、最後にピアノのひろみです。ありがとうございます。はい、ではですね、最後の曲、ちょっとブルー&ブルーって言って青い空だったり青い海だったりイメージした曲となります。皆さんよかったら手拍子よろしくお願いします。
ございました。学のねでした。